はい、山原日の出公園南29条西11丁目来ました。じゃあご案内します。はい、南29条のところね、東から西に曲がって向かって山原日の出公園あります。宿所公園から見てね、北から入ります。じゃあちょっとダメだ、ちゃんと入り口があるのか。はい、おはようございます、こんにちはか。全体こんな感じ。隣学校に面してますね。なんか学校あります。はい、犬猫のね、飼い主へと防災資材保管庫行くぞ。はい、水道あります。今日は飲みませんね、これだけだから。宿所360度回転する。宿所ちょっと全体入れない。宿所しました。じゃあベンチ1、ベンチ2。宿所されたのかな。はい、巨大滑り台、巨大滑り台って巨大じゃない、これ高いわ。ちょっと壁になってますね。かっち学校になってます。何の学校か分かんないけど、ちょっと小学校ね、か中学校か高校か分かんないけど、そしてこれ網網にロングバージョン。うわ、長え、高えな、ここ。はいね、こんな感じで回ってます。ここで縮小取るか。だって入んねえちょ、これ上まで。はい、縮小ね。そこ、うわ、これもう取る。この木、何の木だろう。トトロに出そうな木です。あります。これ、あの遊具からこれ繋がってんだ、ターザンロープ、このターザンロープ面白いんだわ。あ、これ縮小すんな、さ縮小、縮小。暑いからなんかやばい、ボケちゃってるから。で、ここなんか階段あるんだけど、ここも公園かな。なんか像があるんだけど、なんだこの像は。一周回ってみます。なんか分かんないな、これ。縮小、縮小、縮小。山原とんでん兵の像だって。なんか縮小。はい、戻ります。うわ、木が多いっすね、これね。木が多い。この木なんだって、またすごいな、これ。松、うん、とこっちなんだべ。そして街灯いっぱいあります。街灯、夜でも OK です。はい、砂が縮小。はい、看板のとこからだけど、向こうから入る、奥から入ってきたんだね。で、東屋にいて、そう、ここでレビューします、ここで、ね。お、最後ブランコ。お、シングルブランコ初めて見たぞ。恋人いないんだな、このブランコ。そう、かわいそうに、俺と同じだよ。さあね、またここ出口、さっき入ってきたとこ戻ってきました。南方面出口ね、出入り口、公園から見てね。それじゃあ詳細に入ります。東屋で語ります。詳細入ります。山原日の出公園南29条西11丁目。これ南警察署すぐそこにあるんだよね。隣に近いぐらいに近い。あと向かいに公園あるんで、あ、じゃあ学校あります。評価 3.7、 口コミ6、俺入れて7ですね、口コミ。後で入れておきたいと思います。MA さん、マーデラックスさん。遊具はブランコと大きな滑り台だけの小さな公園です。
宇川さん、書いてないコメント、宮島みずほさん、服部さん、普通にやって、 K さん、 S さん、以上です。何かあったらちょっと見てください。評価ここね 3.7 ね。それじゃ、暑いんでね、水分、水分取ってください。さて、はい、危ないから真似しないでね。ブランコ遊んでみちゃう。はい、さっきの、山花公園にてボトルフレアしてみた。はい、よし、ピカピカ用です。ピカピカ用。イエス。はい、おまけです。 YouTube チャンネルシールと評価 3.7 だから試作入手4とピカチュウシール貼っておきます。あれ、ピカチュウシール折れた。ピカチュウ剥がしてもいいんじゃない。縮小。じゃあ試作の、ありがとう。はい、いかがでした。山花日の出公園。チャンネル登録こっち、過去の動画こっちお願いします。それじゃあ、カキンカキンダブルカッコアイコジャンクシャクマン、暑いで水分補給してください。それじゃあ、バイバイ。キンガンキンキンキンシャッケンナウ。